お前のじいさんが作ったんだよ。まだ結婚したばかりの頃だったよ。先代の校長さんがじいさんのところにやってきてね、これを作ってくれって言ったんだ。その武器を先代さんが大層気に入ってくれてね、それが縁で、あの人は奈良女学館で働くことになったんだよ。それがなかったら、僕も奈良女学館で働くことはなかったってこと。あんたたち、阿三高校だ。